はい、皆様、こんにちは、タキオでございます。今回はですね、先週金曜日に行われました、TS050、ナンバーワン決定戦の、振り返りをね、行っていきたいと思っておりますね。もうね、ご覧になられた方も多いかもしれませんが、まだね、見ていない方もね、いらっしゃると思いますのでね、まだ結果は言いませんけどもね、これからね、皆さんで振り返っていこうと思います。結構ですね、他の YouTuber さんたちとかは、ミラー配信でね、配信のやつを見ながら、それを見ながら一緒に観戦する、ライブ配信で観戦するというのが結構あったんですけども、私は仕事しておりましたので、できませんでした。ね。まあ、今度はね、ぜひライブ配信とかもやってみたいなと思っておりますが、ね。ではね、早速ですが振り返っていきましょう。見ていきますと、まずトーナメント表ですね。トーナメント表は、ポチー、イラになりますね。はい、トーナメント表はこちらです。今回はですね、合計が、27チャンネルかな、参加しておりますね。かなり増えましたね。この前まではですね、結構、1次予選からタイマンレースが多かったと思うんですけど、今回はもう、1回戦からもう3人1組っていうね、レースが多かったりしますね。で、僕の組をね、見てもらうとわかるんですけども、ネッツチューブ、GR ガレージさん、ね。トヨタモビリティパーツさんとね、タキオチャンネルというね、トヨタさん、トヨタ関係の会社さん VS タキオみたいな感じになってますね。もしこれに、仮に買っても、次ネッツ和歌山さんか、ネッツ中京 GR ガレージさんというね、買ってもさらにネッツさんという実質、ネッツ、トヨタ関連グループ VS タケオみたいな感じになってますね。という感じでね、タケオチャンネル VS トヨタさんと、いうふうな戦いになってるわけなんですけども。では早速ですがね、僕のレースの方を振り返っていきましょう。とりあえず今回はね、もうタケオの、マシン紹介のところだけというふうな感じでさせてもらいますね。前後のトヨタさんのね、マシンの紹介は今回は省かしてもらいます。では見ていきましょう。ということで、はい、続きましてはですね、こちらも初出場でございます、ネッツトヨタチューブ GR ガレージミッドレストヨタさん VS タケオチャンネルさん VS トヨタモビリティパーツ兵庫支社さんの対決でございます。はい、さあこういったね感じになっておりますけどなんだあれ、おい、なんだあれ、おっとおっとっとっと、これはすごい、誰がどう見ても真ん中のやつすごいな。まあとりあえず1台ずつ行きましょうかね。はい、ゆっくりとパンをしましたけど、タケオチャンネルですねこれはね。もうなんか現場からもね、失笑ですよ、タケオさん失笑ですよ。前回も武雄さんね、いろいろつけてくれたんですけども、はいはいはい、今回はね、いっぱい乗ってるということでございます。で、今回ね、その武雄さんから、はいはい、先ほどですね、LINE が来まして、お、はい、はい、なんだと、なんかパーツ忘れたのかなと思ったらですね、はいはいはい、ぜひ紹介の時にこれを読めっていう指示が来ましたので、読ませていただきます。はい、前大会では3人の竹雄のうちの1人がローラーに乗っかり、その負担で普通のコーナーでコースアウトしたというコースアウトボーイズチームメンバーの中田さんによる疑いがあり、その教訓を生かし自立式4面竹雄を作成いたしました、はい、自立式にさせることによりマシンに立てかけず負担を減らすことによりスラスト抜けを防ぎ、より良い走りが期待できること間違いなしです。一番大変だったことはマシンカラーに合わすべく蛍光イエローカラーの服を探すことでした。大変でした、マジで見つかってよかったです。それはそうと4面丈を1つでは物足りないと思い、さらに1つ用意しました。どうか良きように使ってくださいというねメッセージが来てました。つまりこれマシンの上じゃなくて、はい、マシンの横にこれ置くんじゃない、正しい竹雄の使い方として。なるほどね。ちょっと竹雄さん、マシンの横に竹雄さんちょっと置いてもらっていいですか。あえてね、回転しないところに、あー
なるほど。竹尾さん、こういうこと？こういうこと、竹尾さん。なんかね、そう、前回はその竹尾さんね、これ3人いたんですよね、はいはい、3人いて、はいはい、普通のコーダーでさっきもね、はい、コメントあったけど、はい、飛んじゃったと。でそれはそのマシン紹介の時にローラーにその写真の竹尾が負荷をかけてたからじゃないかっていう分析が出たらしいんですけ ど、 なるほど。今回はそれを防ぐためにこうなってる、はいはい、もうね、竹尾さん、現場はね、そんなことねえだろうっていう空気になってますよ。竹尾さん、はい、でも竹尾さんもね、はい、本当にミニ四駆はね、すごい早く、はいはい、走らせる改造をね、いろいろ知ってますので、はい、このね、四面滝をかける2セットがね、俺はフェイクだと思ってます。フェイク、この後の走りの。なるほど、はい、初めてのそのネッツトヨタさんですね、はいはいはい、トヨタモビリティパーツさんに、まあ、囲まれた形になってますので、竹尾チャンネルだけ、はいはい、でこれをこうちょっとね、はい、油断させようと思ってるんじゃないかと。あー、なるほど、うん、ここをね、対戦相手のね、はい、お二方、ネッツトヨタチューブさんとかね、トヨタモビリティパーツさんはね、こう油断しないでほしいですね、はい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 、この笑顔の向こうにね、ものすごい何かを秘めてる可能性ありますからね。怖いですね、はい、だってそのパーツ1段もね、見てもね、結構ね、ちゃんと改造してるんですよ、普通に、はいはいはい、フッ素コートギアシャフトをね、入れたりとか、ローラー用9ミリボールベアリングセットをね、装備してちゃんとコースアウト対策もね、したりとかね、してるんですよね。なるほど。しっかり FRB リアブレーキステーもね、貼ってますしね、うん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 、なんて言ったってこのボディを僕預かるときに、はい、最終調整一人で走らせてしてましたから、僕は見てました。僕はマシン受け取りに行っただけなのに、はい、竹尾さんずっとマシン調整してて帰れないっていうことを発生してるんで、はいはい、なるほど。どうなるんでしょうか、はいはい、8人の竹尾でね、戦っていくという竹尾チャンネルでございます、はい、さあ竹尾チャンネルはどういう動きを見せてくれるんでしょうか。8人の竹尾はどういう動きを見せてくれるんでしょうか。では行きましょう。3、2、1、スタート。さあほぼ同時飛び出したのは竹尾チャンネル。竹尾チャンネルが速いぞ。ぐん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 伸びていく。しっかりとブレーキを効いて竹尾チャンネルがトップのまま2周目に入った。さあそれを追いかけるトヨタ勢。しかし竹尾チャンネルがここで伸びてくる。おっ、ここしかし分からない、まだ分からない。熱中京が帰ってきた。さあ最後は、最後は、おっと、これちょっと今の俺ちょっと分からんかと。はい、止めてください。回収をお願いします。俺の目は竹尾チャンネルがちょっとだけ前に行ったように見えたけど、最後にGR ガレージミッドレストヨタさん3周目に伸びてきたから、スタート位置超えた時にはこっちの方が早かったんですよね。早かったんでジャッジジャッジします。はい、皆さんの肉眼っていうか、YouTube 見てるでしょみんな。 YouTube 見てる人はちょっとね、あれやってコマ送りやってください、はい、ちょっと現場でもジャッジしますんで少々お待ちください。 VTR 判定に入ります。1周目2周目かなりね、竹尾チャンネルがリードしてたんですけど、はい、そうですね。これはみんなもうちょっと竹尾チャンネルがなんか目立つ色だったら分かったかもしれない。なかなかコメントでもコメントで入ってきてますか。割れて、竹尾さんが多いかもしれないですね。これが8人の竹尾か。なあ、8人の竹尾、最後のパワーがすごかったですね。やっぱ竹尾さんが多いですかね、うん、いやそうです、そう、逆だ、竹尾チャンネルが加速してきたってことか。判定だ、大丈夫ですか判定、竹尾チャンネル、おめでとうございます。いやー本当に僅差。はい、というわけでね、かなり僅差ながらですね、1回戦勝つことができましたね。本当にこれぐらいの差だったんですよね。結構スロー再生で見ていただいた方、いらっしゃったみたいでね、ありがとうございます。本当マシン1台差ぐらいの、差で勝てたみたいですね。ね、平面の伸びすごく
良かったんですよ。僕が思ってるより。ね、モーターをちゃんとね、2日ぐらいかけてじっくり作ったからかな。結構平面の速度は出ておりましてね、良かったです。ただビビりすぎてブレーキがね、ね、もうだいぶ減速してましたね。そのおかげで、2周目3周目のトヨタさんの結構平面セクションの抜けが良かったんですよね。トヨタさんのマシンが、なんでそれで、後ろから迫られて最後の最後でどっちかっていうね、処分になりました。もうちょいね、ブレーキ抜いてたら、もう少しね、余裕持って勝てたかもしれませんがね。でもね、1回戦勝てましたんで、よかったです。ではね、早速ですが2回戦の方もね、見ていきましょう。さ、それではちょっと準備の方が整って賑やかなマシンが登場しましたので、そちらの方皆さんにも見ていただきましょう。はい、そうですね。はい、ということで、2回戦の第4レースでございます。熱トヨタ和歌山さん VS 武雄チャンネルですね。武雄チャンネルですねということで、武雄チャンネルに変えます。武雄登場。あれ、武雄倒れてます。業務連絡武雄が倒れています。武雄チャンネルです。今これを直しているのはエンペラー竹本です。エンペラー竹本の右腕がね、グオーッと映ってますけどもね、武雄がね、倒れてるんだよ。武雄が倒れてるからこんなことなってんだよ。存在感がすごいですね。存在感がね、はい、すごいですね。なんか向かって左のテーブルにあるのが熱トヨタ和歌山さんのマシンで、右側のテーブルにあるのが武雄チャンネル、はい、ミニ四駆的には1台ずつしか並んでないんですけど、はいはいはい、なんか画面右半分からものすごい威圧感を受けてる気がするんですけどね。ギャラリーがいっぱいいるような感じありますね。同じね、レギュレーション内で作ってるミニ四駆が映ってるだけのはずなんですけど、右のテーブルがなんか異様に強く見えちゃうんですよね。はい、まあ、これね、1回戦でもメッセージ読み上げましたけども、はい、まあ、今回はなんか8人の、ね、武雄で応援に行くということでございまして、はいはいはい、で1回戦終わりにですね、コメント欄にも何人かの方が気づいた、感じの方いらっしゃいましたけども、はい、この武雄ですね、8人違うんですよ。そうなんですよね。よく見るとこれ、よく見るとそうなんですよ。だから分身の術の竹を8人だと思ってる視聴者さんもいると思うんですけど、はいはい、これね、さまざまな表情のね、竹雄が見れるんです、はい、あ、でもここで見せるとあれだから、竹雄さんこれ勝ったら準決勝で、ね、残りの4人が見えるということにしましょう。なるほど。今ここで8人見せちゃうと、はい、もう竹雄さんしか得しないからこれ、うん、そうですね、はい、後に取っとくとね、いいと思うんで、ね、はい、ぜひね、番組をご覧の皆さん、左側のマシンでね、ちょっと和歌山さん今回初参戦ですのでね、はい、かなり心細い気持ちになってるんじゃないかと思いますので、はい、ぜひね、コメント欄とかでもね、盛り上げていただければいいかなと思います、はい、さあ、それでは行きましょうか。お帰り来たということでありがとうございます。来た、パチパチパチね。テーブルが直るだけでこんなにパチパチコメントいただけるんですよ。ありがとうございます。さあ、行きましょう。レディーゴー。さあ、早速スタートしました。リードしているのは武雄チャンネル。武雄チャンネルがリードしているぞ。おっと、しかし熱トヨタ和歌山もなかなか差を広げていない。これはまだ逆転の可能性十分にあります。さあ、武雄チャンネルここでレンチェンジ。和歌山がインコースから攻める。これはわからない。これはどうなる。最後の最後までわからない。これは熱トヨタ、今のははっきり見えました。1回戦とは違い、はっきり見えました。熱トヨタ和歌山さんが勝利です。おめでとうございます。おめでとうございます。はい、というわけでございましてね、熱トヨタ和歌山さんにね、またもやマシンこれぐらいの差で、負けてしまいましたね。セクションの抜けがおそらく、トヨタさんの方が早かったのかなと、思っております。というわけで、竹雄はね、2回戦敗退と、いうことだったんですけども、優勝はですね、アルディチャンネルの、アルディさんが、優勝されました。ね、まあ、そのね、内容に関しましてはね、ぜひともこのハイパーダッシュ吉さんのね、生配信がね、動画として残ってますんでね、ぜひとも見ていただけたらなと思います。まあ、今回のね、敗因を振り返りますと、ね、まあまあ、ブレーキが強すぎた、この1点ですね、まあ、ビビりすぎましたね、バンク終わってからのスロープからの一枚着地なので、まあ、そこでね、減速させないといけないだろうと、
いうことで思ったんですけども、ちょっとブレーキ効きすぎちゃいましたね。うん。ということで、まあ、二次予選で敗退しましたけども、今回もね、写真8枚、ね、あれバラバラなんですよ、全部。この前ね、この TS050 のマシン完成編のところでね、着てた服、あの後にね、動画、その写真撮って、切り抜いてたんです。ね、で、後ろからテープでやっと貼っつけて、で、4枚貼っつけて、最後にピッて止めて、ね、立つようにしたんですけども。あれね、僕のあれでは、最後は裏のテープを切って、8人の竹を全部並べてもいいかなと思ったんですけどもね。はい。まあ、それは叶わずでしたね。決勝行ったらそれをね、栗木さんにお願いしようと思いましたけども。まあ、それはできずでしたけどね。でもね、今回は、まあね、楽しかったからよし、ね。その場でね、自分が走らせないっていうのも逆にね、ドキドキします。ね。なんやろ、僕が作ったのが、僕がいないところで走ってるっていうね、なんか謎のね、謎の高揚感に包まれます。ね。本当にね、この企画の、クーリキさん、ね、ハイパダシキチさんとかね、ガネットさんとかね、ステオタさんとか、もういろんなところがね、協賛で、このレースができてますんでね、本当にありがとうございました。ね。まだね、次回参加できることがあればね、今度こそ、優勝を狙ってね、まあ、今回は狙ってたんですけど、次はね、優勝できるようにね、もう頑張ってね、作りたと思います。ブレーキね、僕ブレーキで結構やられてますよね。第1回のスープラありましたよね。スープラの時はブレーキ強すぎて止まってるんですよ。ね。まあ2回は、第2回の時は普通のコーナーで飛んでるんですけども、第3回もブレーキ強すぎたんで、ブレーキですね、僕ね。はい。で、栗木さんもね、読んでもらった手紙にありましたけど、前回の、ヤリスの大会で、中津さんがね、ツイッターで、竹雄が左ローラーの、竹雄の写真が左ローラーのところにこんな感じで引っかかってたんですよね。ここに。で、それでスラストが抜けたと、中津さんが言うてまして、まあ、それでね、その教訓で作ったのがあれだったんですけどもね。まあ、今回、まあ、今回コースアウト、ね、コーナーでコースアウトしなかったから、1点の効果得られたかなと、思いたいです。ね。まあ、中津さんありがとうございます。ね。でも今回の僕のマシンね、どうですかね、平面、すごかったですよね。かなり出てったマシンでも、かなり、早かったと思ってます。勝手に。ねえ、まあ今回のモーターが当たりだったかもしれませんけど、最近のモーター早いですよね、新品でも。ねえ、それをさらに鳴らしてるんで、それは早いですよね。はい。で、蛍光カラーのね、シャーシっていうのが僕ぐらいしかなかったのかな、まあ、形軸を除くと。やっぱ蛍光カラーのシャーシって、MA シャーシとかだと、結構滑るんで、ギアの回転のとことかね、結構摩擦が少ないのでね、結構早いというイメージはあります。それが原因でね、早かったかどうかはわかりませんけども、ね、まあ結構ね、速度的には出てたし、まあ個人的には、まあブレーキが強すぎた以外満足してます。ね、とりあえずね、今回はアリビーさん、本当におめでとうございました。ね、次回は負けませんよ。ね、というわけで、今回は、ガズーレーシング ATS050、ハイブリッド2019ナンバーワン決定戦 in、GR ガレージ西宮と、いうことでね、振り返りました。またね、後日、またね、プレゼント企画も行いたいと思いますんでね、楽しみに待っていただけたらなと思います。というわけで今回は以上でございます。また次回お楽しみに。